態させて現状2対2、後ろから狙っていく。愛知代表逆転。20番のナゾンのミドルシュート、日本なんと3失点。逆転を許しました。このシーン少しフリーにさせてしまって、福田さん、そうですね、もう少し寄せられればよかったですけれども、はい、この展開になる前に中央でしっかり起点作られてしまったんですよね。それによってやっぱ